理化学研究所及び東京大学の徳良です。今日はこのような素晴らしい機会を与えていただきましてありがとうございます。今日の私の題名は、絡み合う物質の中の電気と磁気と、なんかちょっと異様な題名かもしれませんけれども、内容は我々物性物の性質を調べる科学をやってるんですが、その夢と、将来的にはそれが持続可能社会を果たすどのような役割があるかということ、それから競争間量子という言い方をしてますけれども、ストロングコリレーション、これがどういうふうにして物質系の性質を大きく変えるのに役立つかという話、それから一つは電気と磁気でを制御するという、それの一つの応用をお話したいと思います。それでまずこのスライドからお話したいんですが、ナショジをご覧の方はよくご存知かもしれませんけれども、道を書く先生、彼はストリング理論、超弦理論の、素粒子の理論の有名な方でして、ニューヨークシティユニバーシティのプロフェッサーなんですが、実はサイエンスライターとしても非常に活躍されています。で、彼が数年前にベストセラーを出しまして、Physics of the Impossible、不可能の物理学ということで、これは日本語の訳も出てますが、ちょっと日本語の訳はあまり好きじゃ、訳じゃないんですけれども、で、彼はその不可能の度合いというのを3つに分けているわけです。これ僕らが普通に考える不可能の度合いではなくて、とてもとつもなく不可能な度合いでして、例えば不可能レベル1っていうのは現時点では不可能だけれども物理の法則に反してないと、だから今世紀か来世紀には一部可能になるかもしれないと。それはどんなものかというと、道を書く先生はスタートレックのファンだそうでして、フォースフィールドってご存知でしょうか、こう電磁場を一切跳ねつけるようなもので、そういうことができるんじゃないかとか、それから先ほどのファンセンスの話とも関係しますが、透明マントですね、光が一方向に進んで逆方向には戻ってこないとか、それからテレポーテーション、これある物質を瞬間にして瞬間移動するって SF の話です。で、そういうのはいずれもフォースフィールドっていうのはこういう電磁場を全部跳ね返すようなものが室温でできれば超伝導でできるかもしれないし、それから先ほど言った話がありましたようなメタマテリアルという物質群でできるかもしれない、それからまだ人間を運ぶことはできないけれども、いわゆる量子情報をハドソン川を越えて数キロにわたってテレポーテーションを行うことはもう現実にでき始めていまして、これは非常に大事なものだと思います。つまりこれらは現在すでにその方が目があるということなんです。で、不可能レベル2っていうのはこれはとてつもない話でして、その超高速のトラベルができるかとか、それから時間を超えたタイムトラベルができるかとか、それからよく宇宙論の話が午後の後半に出てくるかもしれませんが、いわゆるパラレルワールド、パラレルユニバースの話で、これは物理的世界に対する我々の理解がまだ及んでいないところに位置するかもテクノロジーで、数千年からおそらく数百万年先、多分その前に人類を滅んでると思いますけれども、実現するかもしれないと。で、不可能レベル3というのはこれもっと面白くて、これは明らかに無基地の物理法則には反するエネルギーで、これが反してたら宇宙さえできてないと。で、これは非常に面白いんで、多分最も特許がたくさんよく出ているような永久期間であるとか、それから未来を予知するとか、そういうことだというんです。で、これを読んだ時大変私感激しまして、自分もバイフィジクスオブディインポッシブルじゃないです、セミインポッシブル、ちょっとぐらい不可能なのはどれぐらいのことがあるかっていうのを10年ほど前に考えました。で、私の当面の目標っていうのは室温で一切のロスなく電流、これは電子をに乗せた情報も運べるんですけれども、を流せるかということ、それからこれ昔からやってまして、電波とか光で一瞬にして絶縁体、電気の全く流れないものをものすごくよく電気が流れる金属に変えられるかと、むしろ物理で行うアルケミー、錬金術のようなものです。それからこれはもう随分いろんなことででき始めているんですけれども、電波とか光で磁石を作れるかと、これはもともと磁石にくっつかないものがくっついたり、磁石の向きが反対側に向いたりと、そういうことができるんですが、実は今日後でこの最後の項目をお見せしますが、これらいずれももうすでに一部が実現し始めたという話で、そこのキーワードをここにいろいろ書いております。で、まず最初にこのキーワードの中で大事な超伝導という言葉なんですけども、ちょっとこれが物理の典型的な概念なので簡単にお話しておきますと、超伝導、これは電気を抵抗なく流せるわけです。で、もちろんまだ現在ではある程度の低温でしかできてないんですけれども、ちょうど100年前にカマリング・オンレスが行って、これ私ライデン大学、オランダのライデン大学のラボラトリーに私も行ったことがありますけれども、当時彼は液体ヘリウム
ヘリウムの液化に成功して、まあ、すぐ物を片っ端から冷やして抵抗を測ったわけです。ところが水銀ですね、まあ、室温では液体ですけれども固体になって冷やしていくと、ちょうどここで10のマイナス50オームよりも小さくなったと。これもちろん本当の抵抗はゼロです。で、実はこれはどうしてこういう超伝導、電気抵抗が一切なくなる現象が起こるのかっていうのが分かったのは、実はそれから半世紀も経った後でして、これはもちろん量子力学の知識がなければできなかったんですけれども、 BCS 理論、バーディ・クーパー・シュリファーという3人の著名なサイエンティストがこれを解明したわけです。で、現在超伝導っていうのはもちろんいろんなアプリケーションがあって、我々に一番身近なのはこの超伝導の MRI でして、医学用途ですし、それから、まあ、実際には超伝導のリニアモーター、これももうすぐ商用化される、一部はされています。それから、まあ、船舶用のモーターとか、こういう電力貯蔵用のホイールにも使えるんじゃないかと言われています。で、ところが超伝導の何度で超伝導になるかっていう歴史をたどってみますと、これ臨界温度、これ以下で電気抵抗がなくなるっていう温度、それからこれは年代ですけれども、超伝導が水銀から始まってどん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 上がっていったんですけど、まあ、30ケルビン前ぐらいで止まってたわけです。あ、我々ケルビンという単位を使いますが、0ケルビンはマイナス273度ですので、摂氏に温度に慣れている方はマイナス273、だいたい300ぐらいを引いてください。で、ここでベドロノツ・ミューラーって IBM の研究者があるところで、この銅の酸化物カッパー O という銅の酸化物が実は高温超伝導を出すんじゃないかということをとかかりを見つけまして、その瞬く間にこれが150度まで温度が上がりました。この調子でいくと、まあ、多分室温この辺ですからもうすぐですよね。だけど実際にはですね、その後もいろんなものがあって、もっと使いやすい状態で秋水先生が MGB2 っていうので高い超伝導を更新したり、それから細野、東工大の細野先生が手付けで超伝導をやったけれど、実はこれその後全部ストップしてます。これはちょっと20年って書いてますが、もう30年近くになります。だけど我々いつこういうジャンプが起こるかわからないので、これを引き続き研究していくっていうことは非常に大事だと思うんですね。で、こういうもし超伝導ができれば抵抗のロスなくエネルギーを送れるわけですから、もうそれは人類にとって大きな福音となります。で、そういう意味で10年ほど前にこういう物性科学が果たすべきエネルギーに関した夢の機能というのはどんなものがあるかということで、マジック4という言い方をしました。で、一つは先ほど言った超伝導の低温度が400K というのは室温よりちょっと高いんですけれども、室温で使おうと思うとそれより少し高くなければいけませんから。それから太陽光の発電効率、これはソーラーセルですけれども、で、ところがこれはものすごい数の人がものすごい勢いでやるもんですから、実は一つのセルの中にタンデム型といって素子を集積するともうすでに 40% を超えてます。一つのものでももう現在は 20% を超えてると思います。もうどんどん夢に近づいてるわけです。それから熱電変換指数、これは皆さんあまり詳しくないかもしれませんが、実は熱があったときにその熱を捨てるんではなくそれを電気に変えたり、あるいは逆に電流を流すと熱を運ぶ、だから冷却できるわけです。で、これエコーウォッチってこう体温で発電する時計であるとか、それから電子回路を冷却するものとか、少しお金持ちならワインセラー、振動がなくて電気だけを流して冷やすという、そういうのに使われてるんですけど、大体これが現在が性能指数、ただの数字なんですが1位をちょっと超えるぐらいです。で、一方電池のエネルギーですと、これは皆さんよくご存知のようにリチウムバッテリーっていうのは現在これぐらいなんですけども、400を超えるようになると、まあほぼガソリンの満タンよりもまだ性能が上がってくるわけですね。で、もう一つ大事なのは、ほとんど電気のロスのない、こういうのと同じようにロスのないような回路を作ることができて、それできてるんですけども、すでに極低温でしかできないので、その動作温度がやはり室温になればよろしいということで、これ全部まあ4の数字が絡んでるんでマジック4と呼んでます。で、ところがですね、これらの性能指数ってどれか一つでもできると世の中に革命が起こるんですけれども、現在のたった3倍の指数なんです。で、超伝導ってのは先ほど言ったように 30K のものが 150K になって5倍になったわけですから、物理の世界では時たま新しい概念が出てくると一桁性能が上がるってことがよくあるわけで、これどれかでも出れば素晴らしい。で、どんなふうに素晴らしいかというと、例えば超伝導の話は先ほどしました、電力輸送をほぼゼロ損失で行うことができますし、熱電変換指数っていうのはこれが3から4を超え始めると世界中の空調とかエアコンがこれ全部これに置き換わります。
メンテナンスフリーで無騒音でポンプがいらなくなるわけです。で、太陽光発電、これは核融合炉としての太陽外にありますから安全だと思ってて、そこから無限のエネルギー資源を取りますし、このリチウムバッテリーのあれが上がると、パソコンから車まであらゆるモバイル環境で電気が動作できる環境になると。それから小さく書いてますけれども、ここで室温で、ロスのないものができると、ない電子回路ができると、消費電力を非常に小さくしたままで情報操作ができると。現在のようにスパコンを作ったけれども、あるいはクラウドを作ったけれども、あっちっちになると温度が上がるということはなくなってくるわけです。で、当時どんなふうにしたらこれが本当に実現できるだろうということを考えました。で、ここに細かいこといっぱい書いてます。で、考えてるんですが、これは秘密のレシピなんであんまり見せたくないんですが、ここに電子相関であるとか、それからクアンタムトポロジー、量子トポロジカル流をうまく使うとか、電子の雪崩現象を使うとか、いろんなことがあるけども、要はこれがこれからお話しする共相関電子という、電子と電子が非常に強く相互作用した効果をうまく使うような量子と、それから先ほどファン先生の話でありましたようなトポロジーをこのうまく使えば、こういうことに実現に近づけるんじゃないかと考えているわけです。で、今日はその触りを少しお話しさせていただきたいと思います。まずストロングコリレーション、共相関電子というのはどういうことかというと、これ原子なんですね。だいたいこれが1ナノメートルぐらい のミクロな世界で、我々が大学の3年生とか4年生に最初に固体物理学というのを教えるのは、まず電子は波であると教えます。で、電子はレプトンという素粒子の一つで小さな粒なんですけれども、固体中のこの規則正しい原子の中に置かれると、それは一種この原子のところで散乱されずに自由に動き回る波のように働くと。で、これがブロッホの定理と言われて、実は皆さんがお使いのスマホからコンピューターまで全ての電子機器っていうのはこのブロッホの定理をもとにして動いております。で、ところがですね、これ発展系的に電子の波動平等なんですが、今度は電子をいっぱい詰め込みすぎて電子があまり動けない状態になってくると、電子と電子はお互いにマイナスとマイナスで反発し合うわけで、そうすると電子自身が電子の動きを止めようとしてしまいます。で、これはいわゆるクーロン力というやつで、そうすると電子一個一個はこの原子に一個一個張り付くようになって、ちょうど原子の数と電子の数が同じになったときに電子が完全に止まってしまうわけです。で、これがモット絶縁体、あるいはモット状態と言われる状態で、これはモット先生が最初に提案したんですけど、これはノーベル賞をもらった状態です。そうするとここで電子は再び粒子の平等を回復するわけです。で、我々は波動平等と波の平等と粒子の平等という量子力学を教える2つの状態、それのアンビバレンスがありまして、このちょうど中間の状態に非常に劇的なことが起こるんだということが分かってきたわけです。で、その時を考える時にもう一つ電子の重要な性質があります。それは電子は小さな磁石だということでして、電子は例えばいわゆる自転の自由度を持ってて、これが小さな磁気モーメントとして上を向いたり下を向いたりしてるわけです。で、皆さんの冷蔵庫の壁に張り付いてる磁石っていうのは、実は共磁性体っていって、この電子のスピンのモーメントが全部同じ方向を向いてます。だからマクロに大きな磁化っていうのが出てくるわけです。で、ところがある種の磁性体では見かけ上は磁石になってないんだけれども、例えばこの小さな磁石が原子単位で上を向いたり下を向いたりを互い違いにする状態で、これを反共磁性体っていう言い方をします。これは非常に磁性体でも大事な状態ですけども、一般にはなかなか知られてない状態です。で、ところがもう一つ大事なのはこのスピンシングレットといって、こう上を向いたのと下を向いたのがこう時間的にこう陽動してるんですね。これはスピンシグレットといって、全体としては全く磁性を持ってないんだけれども、実は元のスピンはちゃんと生きていると。これは量子情報の最も基本的な概念、いわゆる、エンタングルメントっていうのは、絡み合いっていうのを与えるわけです。で、先ほど言った電子をいっぱい詰め込んで、この電子が原子の数だけ入ってきたときにガチガチに固まってしまうわけですけど、その固まった状態っていうのはある例えば銅の酸化物を持ってくると、このようにアップダウンアップダウンになってます。それで反共磁性体で、絶縁体、元絶縁体になってるわけですが、ここでどういう操作をやるかというと、これは現実にやってる操作なんですが、この電子の、加えてもいいんですけど、電子を例えば引き抜きます。で、引き抜くと、皆さん16っていうゲームご存知だと思うんですけど、一つ穴を開けると結構動きますよね。で、それと同じようにこのポツポツと引き抜くと、このここの
原子のサイトを占めてた電子がその隙間を目当て動き出しますから、やがてそれ全体がドロドロと溶けてしまうわけです。そうすると今度はこの電子がもともと規則正しく並んだ、それを電子の結晶と呼ぶことにしますと、その電子の結晶が今度は電子の液体になると。液体ってのはこう傾けると流れますから、これ傾けるっていうのは電圧をかけるっていう操作をすると電気が流れるので、これは他にもならぬ金属なんです。で、実は高温超伝導体っていうのはこの絶縁体で電気が全く流れない状態から電子がかろうじて流れる状態になった、その時に温度を冷やすと高温超伝導っていう抵抗ゼロの状態になるって言ってるんです。これも我々の常識とは、今までの常識とは異なってまして、つまり最も絶縁体の近い状態、磁性体のところのすぐ近傍に抵抗ゼロの状態がいるんで、決していい金属の極限の状態にいたわけではないんですね、こういう超伝導体というのは。で、超伝導体どうして作るかと、これももう30年近く前に簡単なレシピを出したことがあるんですけれども、先ほど言ったこういう正方格子の銅がこう規則正しく並んでいる原子のシート、ここからここだと大体1ナノメートルの長さです。その間にイオンのブロックをこう自然はうまく挟んでくれてるわけです。そうするとここのブロックの中のトータルな電荷チャージの量をコントロールすると、ここから電子を引き抜いたり、それからここに電子を加えたりすることができます。そうすることによって、先ほど言ったように原子と電子の数がちょうど同じで、電子がガチガチに固まっている状態から、ここの状態が電子が量子力学的にドロドロと溶け出した状態が出来上がるというわけです。で、それが取りも直さず高温超伝導だというわけです。で、これは実際に、ちょっと専門的なんですが、温度とそれからどれぐらいのパーセンテージ、割合で電子を引き抜いたか、ホールを入れたかという話をしています。そうすると一番端のところでは磁性があるような反響磁性ですけれども、もっと絶縁体であるところで割と少ない 10% 程度で急に結晶が溶け始めて、電気が流れるようになって、ある温度のところ以下で超伝導が出てくるというわけです。で、最初に超伝導の理論を出したこの BCS 機構、バディン・クーパー・シュー・スリファの機構、これはもう大変有名な理論なんですけども、実は超伝導っていうのは1個の電子が自由に流れてるんじゃなくて、電子同士がこうペアを組んで流れてるっていうわけです。で、ペアでアベックで非常に結びつきが強いもんだから、少々の不純物とかそういうのに散乱されなくて自由に流れるというわけです。で、その時にのり付けをする、このクーパーペアというのをのり付けするのは、で、間に入っている格子がちょっとグラグラグラっと揺らいで、原子が揺らいでですね、これをフォノンと言いますが、それでお互いをグッと結びつけている相互作用なんですが、実はこの種の高温超伝導では、この間にほとんど止まっている電子がいるので、その止まっている電子が持っているこういうスピン、これ反対向いてますが、そのスピンがグラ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 揺らいで、こういうペアリングを起こしているんだと。だからこの結びつきをうんと強くすれば、非常に高い超伝導ができるんじゃないかと。いろんな研究者がやってますが、まだ銅酸化物を超えるもの以外はなかなかこの系ではでき、このような系ではできてません。で、ところが実はこの強相関電子の面白い特徴っていうのは、実は高温超伝導だけではないんですね。先ほど言ったように電子を原子の数だけ詰めると原子のところに張り付くわけですけど、じゃあ例えば原子の数の半分だけ電子を入れたらどうなるかと。ちょうどこれ満員電車は簡単なんですけど、中途半端に空いてる電車ってのありますよね。多分定員の座席の半分ぐらい人間が詰め込まれたらどうするかっていうと、人はある程度反発しますから、規則正しくこう皆さん座るわけです。それと同じように電子が今度は規則正しく違う原子サイトに2個、1つ大きにこう入ることができて、それで固まってしまうと。これは電荷整列した絶縁体という言い方をしますが、これも一種の電子の結晶でして、これも外部から例えば磁場をかけたり熱をかけたり、それから光を当てたり電波を当てたりすると、これがグラグラッと壊れて液体に変わってしまって、今度は波動の平等を回復して金属になると、そういうことが普通に起こります。で、その時に大事なのは、こういう電子の結晶を作るのにどういうユニットで我々は作るかということなんです。自然は作るかということなんです。で、もう一つは大事なのは、今電荷というのと反発ですね、それから反発するもの、それからスピンという小さな磁気モーメントの他に、実は電子には形があります。電子の形があるといっても、電子はレプトンという素粒子ですから、本当に点でしかないわけですけれども、どういう軌道を描いているかということがあるんです。で、軌道というのは古典的な考え方で、本当は電子というのはどういう存在確率で分布しているかと。これは化学ケミストリーの分野では、これを電子の雲、電子雲という言い方をすると思います。
そうすると例えばそういう極材を起こしやすいようなもっと極材を起こしやすいような物質群というのはいわゆる D 電子というものでして、こういう非常に面白い対称性のいい形をしています。だから一種の電子が形を持っているんですね。でこの形の自由度があるために電子というのはいろんな顔を持ちます。つまり、電子は電荷を持ってて、それから磁石の自由度を持ってて、しかも電子の形の自由度を持っていると、この3つを組み合わせると非常に面白い非常に多彩な電子技術が実現できるかもしれない、あるいは物質群ができているかもしれないというわけなんです。で例えばこの3つを使ってどんなのができているかという典型例を少しここにお見せしました。これはこういうシート状に二次元上にマップした状態ですけども、ニッケルの酸化物、それからカッパ銅の酸化物、それからマンガの酸化物ですけども、例えば先ほど高温上伝導体が出る直前の状態っていうのは実はこんなふうにここに電子がいないホールが並んでまして、こうスピンはアップダウンアップダウンアップダウンと繰り返しています。で一方マンガンの酸化物っていうのは非常に複雑でして、電子がたくさんいるかいないかっていう話では一つおきに少ない多い少ない多いを繰り返してるんですけども、スピンっていうのはこの赤い方向を見ていただくと、こんなふうにジグザグ構造をしてるんですね。で大変ややこしい、僕は大変これが好きで僕には美しく見えるんですけど、で実はこの2つの状態を壊すとこちらは超伝導になりますし、これは絶縁体を壊すと急に金属のなおかつ強磁性体になるということが分かっています。でこのように電子がいろんな属性を持っているので、その属性それぞれを結びつけることができまして、でその時には例えば反強磁性であるということと絶縁体というのは非常に相性が良かったわけです。で一方強磁性ということとそれから金属というのもある程度相性がいい場合があります。でそれを2つを軌道とスピンと電荷の自由度でうまく結びつけることができれば、例えばこの2つの状態が競争するとき、喧嘩をしているときですね、ある温度に対して制御因子を使って例えば組成を変えたり圧力を変えたり磁場をかけたりするとこの2つの状態が変化することがあります。でもこの A 層と B 層っていうのは絶縁体と金属、反強磁性と強磁性ですから全く違う状態なんで、いわゆる突然に変異するんですね。それを一時転移と言いますが、そうすると2つの状態が変異するんだけども、ギリギリまでせめぎ合うをやるとやはりどっかでこうコンプロマイズ妥協するわけです。でそれを多重二重臨界点という言い方をするんですが、そうするとここのあたりで起こすと A から B へちょっと刺激を与えると移ったら、例えば絶縁体から金属に変えると反強磁性が急に強磁性に変わったり、それからもっと言うと外から光でも何でもいいんですけども、例えば磁場をかけて反強磁性をできるだけ強磁性が有利なように少しだけやってやるとここの層がいきなり動くと、そうすると絶縁体がパッと金属に変わると、これで錬金術が出来上がるわけです。例えば磁場を変えて電気伝導度がどれぐらい流れやすいかが変わったり、電場をかけると急に磁石になったりとか、光を当てると例えば磁化が磁石になったりとか金属になったりとか、そういう性質が出てくるわけです。でこの典型例は先ほど僕が美しいと言ったこの複雑な構造でして、これ電子がいて電子がこんな軌道形をとっています。で互い違いにいてスピンは非常にややこしくこうジグザグ構造をしているんですけれども、これ一種の電子の結晶状態です。でところがこの状態っていうのは割と壊れやすくて、外部から温度をかけたり磁場をかけたり電場をかけたりするとこれが溶けてしまって液体の状態になります。液体だから金属になるわけです。でその時にはある特徴があって、このスピンは全部同じ向きを向く、つまり磁石が同じ向きを向いて強磁性になるというわけなんです。だからこれは電荷秩序軌道の結晶が融解するという言い方をしますが、絶縁体と金属、反強磁性と強磁性が起こるということです。でこれがいわゆる巨大磁気抵抗コロサルマグネットレジスタンスのエッセンスなんです。でこういうのを使うとですね、非常に面白い制御ができまして、例えば磁場をかけると強磁性の方向に有利になりますから、電子固体が電子液体になるんで、こう抵抗を見ていただくとかなり高い抵抗が非常に低い、本当はゼロじゃないですけども、金属の抵抗にいろいろ変わってしまいます。それから後でちょっとお話しするんですが、電場をかけるともし海面付近では絶縁体が金属になると、このようにそれを層を記憶するようなことが起こって、高い抵抗状態と低い抵抗状態でスイッチすることができます。
それから逆に光を当てると、光っていうのは実はこういう電子をあるところからあるところへポッと飛ばすんですね。で飛ばすとそこでグラグラっと電子圏が揺れますから、それを起点にして一気にこれを誘拐することが起こるんです。例えばそれを具体的に見せたのがこれでして、例えば非常にフェムト病とかピコ病の非常に速いレーザーを当てると、この電子をパッと当てるとこの電子群がパッとこう隣に移ったりすると、そこで血管ができてこの血管がグラグラっと壊れます。でそこにちょっとだけ1ボルトぐらいの電圧をかけとくと、これ結晶の表面ってあまりきれいじゃないですけど、ここに金が張ってあります。でここが裏側の結晶が見えているところなんですけど、そこでやると光をパッとここに当てるとパチッと放電したように見えるんですね。でもちろん放電しても別に中原子は全く変わってないんですよ。この電子系だけがドロッと溶けてるんですけど、溶けたところが多いんで色が変わって見えるわけです。でそうするとレーザーパルスを当てると、もともと測れてないギガオームっていう測れてない電気抵抗から一気に金属の状態まで変わって、それ電圧をかけてるとここが保持できると、そういうことが起こってるわけで、光で金属ができて、なおかつこの金属の状態は現在では磁石になっているということが分かっています。それから例えばこういう絶縁体と金属を変えるっていうのは、全部を変える必要はなくて、ある金属と物質の界面を変えると、これは実は酸素イオンが動くことによって電荷注入が起こっていると言われているんですけれども、そういうところでやるとこの接合の抵抗が変化して、非常に高速に低抵抗にしたり高抵抗にしたりすると、これは界面が一種のモッド転移を起こしているわけなんですけども、でそういうのはこれはその後いろんなこの発展がありまして、こんな複雑な酸化物じゃなくてもっとシンプルな酸化物が使われてますけれども、いわゆる抵抗変化でランダムアクセスメモリー、これはレジスタンスラムとか RE ラムとか言い方をしますが、これにしようという研究が非常に盛んに行われてて、すでに一部はいわゆるキャッシュメモリーとして、ある会社からは月産100万個くらいもうすでに出てるという話を聞いてます。エレクトロニクスの非常にプリミティブな最初の応用例だと思います。それからこれ電解で実は絶縁体と金属を変えられるっていうのは大変いいことでして、ほとんどエネルギーを消費しないで絶縁体を金属、電気の流れるものとか流れないものに変えるわけですから、でそれは典型的にはですね、こういう少し複雑ですけど電波をかけてゲート構造によっていわゆるトランジスタを作るわけです。でトランジスタをかけて、例えばここの径で1ボルトぐらいの電圧をかけてやると、ある室温以下でほとんど電気のほとんど流れない絶縁体であったもの、抵抗がどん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 上がってるんですけども、それが1ボルトの電圧をかけるとパタッと抵抗が変化しない、つまり金属の状態に保たれます。でこれは先ほど言いましたように電子の一種の結晶状態から電子が液体になっている状態に電波で電解で変えることができるわけです。で前も言いましたように電子がいっぱい動いている状態っていうのは金属ですから鏡になってるわけですね。で電子が止まってる状態っていうのはある光のエネルギーを低くしていくと窓になるわけですから、こういう赤外近赤外領域で見てると絶縁体と金属で窓になったり鏡になったりするんで、一種の電気によって透過率が変わるようなものができるわけです。実際にこういう透過率が変わるような金属絶縁体で変わるっていうのはすでに応用されてます。本当は民生品に応用されればいいんですけど、現代宇宙機器に応用されてまして、マンガンの酸化物を持ってくると、これ面白い性質で温度が上がると結晶が固まるんです。これ普通の原子と違います。で温度が下がると電子の結晶が溶けて金属になります。そうすると低温では鏡、高温では窓になります。でそうすると温度が下がってくると鏡になって中の熱を逃がさないんですね。で温度を上げてきて中が暖かくなると放射熱っていって窓にしてどんどん赤外光を外に出しちゃうと。でこれは我々はこの特徴を出したんですけど、今日いらっしゃいますかね、島川先生が特許をこれに取られまして、実ははやぶさの窓にはこれがついてます。それからはやぶさ2号の窓には材料を少し改良したようなこのマンガン酸化物がやって、日本の宇宙船の窓には全部ついてるんで、学生さんにははやぶさが帰ってこれたのは僕のおかげだって言ってるんですけど、誰も信用してくれないんですけど。さて以上絶縁体と金属というやり方を考えましたけれども、今度はもう一つ電気的な性質で大事なのが誘電体っていう
共有電帯っていう性質があります。これはどういうことかっていうと、普通電場をかけると電気分極、エレクトロン多いところと少ないところがこう分かれるわけですね。で磁場をかけるともちろん磁化が向くわけですけれども、共有電帯とか共磁性帯って共がつくと、これフェロって言うんですけども、つくとどういうことになるかというと、電場がなくても自動的に電子の偏りが生じると。これはもうエレクトロニクスにはとっても大事で、皆さんの京都ではなんてスイカっていうんですかね、僕よく分かんないけど、いわゆるスマートカードですね、に普通にこれは使われている非常に大事なものです。でもちろん磁石がどれぐらい有用かっていうのはハードディスクから見れば明らかなように、これ上を向いてるか下を向いてるかっていうのが実は情報のメモリーになってる。これも分極が上を向いてるか下を向いてるか。で大事なのはですね、磁化っていうのは N 極だけのものってないんです。我々の世界ではうんと速いな高エネルギーになるとあるかもしれないけど、いわゆるモノポールっていうのは簡単には作れない。電子系では作れるんですけども普通ではないので、これは必ず電子のスピンが全部上を向いてるってことになります。でこの2つの状態はとっても大事で、特にこういうヒステリシスがあるっていうこともとっても大事なんですけれども、実はこれをこの磁化と分極を個体中でお互いに相互に制御できるかっていう非常に重要な問題があります。でもちろんよく知られているのは電場と磁場の相互作用で、これはもちろん電磁気学として19世紀に完成したわけで、この回転の E っていうのが B の磁化変化する電場と磁場が独立でないっていうことをマイケル・ファラデーが最初に見つけたわけですけれども、実はこの式っていうのは大変重要でして、今我々が恩恵を受けているこの電気っていうのは全てこの電磁誘導で作られた電気で、たとえ原発の作った電気も全部この方式によって作られていますですね。で実際どういうことからやってるかっていうと、磁場をちょっと時間変化さすと瞬間で、電流が流れるので、それを電気エネルギーとして取り込んでいると、つまり力学エネルギーを電気エネルギーに変えているわけです。でところがですね、19世紀の終わりから20世紀の初めっていうのはこういう電磁気学が当時の最先端の科学と技術だったんです。でここにいらっしゃる、これマリー・キューリーで、ここはご主人のピエール・キューリーなんですけども、彼が非常に、共有電帯の分野ではキューリー温度と名前がついているように非常にいい仕事をいっぱいして、ノーベル賞を取られたんですけど、でその時に考えたのは、電場で磁化を起こし、電流じゃないですよ、あるいは磁場で分極、電場じゃないですよ、分極を発生させると、そのような物質が存在するのではないかということが言われたんです。これどういうことかっていうと、電場は分極、磁場は磁化を出すんだけど、そうじゃなくて、これ磁化があったときに外部から電場をかけると、この例えば磁化の向きが反対になると、でそういうことができるんじゃないかと。でも対称性の議論からは正しいんですけど、これをミクロに解決するのは無理なんですね。どうしてかというと、量子力学、もっと言うと相対論的な量子力学が必要でして、この当時は決してそういうことが分かるはずじゃなかったんですね。でちょうどそれは野口英世先生がウイルスを光学顕微鏡で見ようとしたのと同じぐらい無謀なことだったんですけども、確かに彼の予言は正しかったということになっています。でこれはどういうことかっていうと、もし一つの物質の中に磁化と分極という2つの要素を2つ入れる、これフェロが2つありますから、マルチフェロ X って言い方をします。で電場で分極、磁化で磁化を出すのが今までエレクトロニクスに使われたものですけれども、これをクロスにかけることによって、つまり磁場によって分極を出したり、電場によって磁化を出すと、そういうのはもし分極と磁化がこう強く結合してて、こうぐるぐるに巻かれてて絡み合っててですね、それで磁場で磁化の向きを反転すると、こう一緒に分極も反転しますよね。でそういうことができるんじゃないかというんで、マルチフェロ X の分野が発達しました。で問題はこのエレクトリックポラリゼーション、分極と、それからマグネタイゼーション、磁化というのが結合しなきゃいけないんですけど、それ本来結合するべきでないものが結合するわけですけど、それには電子の相対論的な運動をきちっと理解することが必要だったわけです。で一つ、いろんなやり方があるんですけど、一つ我々が見つけた重要なヒントっていうのは、こうスピンがですね、こう結晶状をぐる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 巻くスピン、これは大阪大学の吉森先生が最初に見つけられたですけれども、そういう螺旋磁性っていうのがあったときには、これは必然的に分極を出すと。でこれはちょうど手でいうと右手とか左手に対応するようなエナンショマ
小単位なんですけども、実はこの普通のポーラーベクターと、それからこの、アクシャルベクター、スピンというのはちょっと性質が違いますので、これ同じもんじゃないんですけども、その代わりにこの反時計回りに向いていると、例えば分極を下に出して時計回りを巻いていると分極を上に出すと、つまりこれ、こういう一つの考え方として、必ずスピンがぐるぐる巻くと分極が出るんだという統一的な原理が解明できたわけです。で、一旦これができると、いろんな物質群にこういう性質があるというのが分かります。例えばあるよく知られたスピネルの構造を持ってきます、酸化物を持ってくると、例えば磁場を変えて磁化を右に左に変えると、同時にこの青い線で書いている分極が右左右左に変えられたというわけです。で、もっと大事なのはおそらく電場で変えることでして、ある物質群で電膜調整すると、分極と磁化が必ず同じ向きに揃うという、そういう拘束条件が入るわけです。そうすると分極を反転すると磁化が反転します。で、これ上側は電場で、電場のパルスを打ってやってるんですけど、パルスがちょうど反転した時だけ分極が反転します。で、反転してまたゼロに戻しても分極はそのままノンボラタイルで止まってるんですけども、プラスにかけるとこれパンとプラスにいくわけです。で、ところがこの変わったと同時にほとんど磁化も変わります。まあ、これで分極と磁化が完全に同期したような物質系が出来上がったわけですけれども、それでこれはほとんど電力を消費しませんから非常にいいんですけど、まだこの非常に低い温度 で実はこういうことは今現在何とか室温ぐらいまではこういうことができるんだということで進行中です。さて、で、最後にですね、もう一つ大事な量子トポロジーの話をしたいと思うんです。で、これは先ほどファン先生が光の関係で非常に見事な話をされましたけども、実は固体中には3つの電子の流れがあります。で、1つはオームの法則でして、これは皆さんよくご存知で、電気を流すと普通はあっちちになるわけです。で、これはロスのある重力熱の発生を伴う系です。ところが重力熱の発生を伴わない、エネルギー的には非常に効率の高い方法があって、それは超伝導の電流でして、これは熱平衡でも流れる超伝導電流で、これが室温でできればもちろん素晴らしい。ただまだ温度がここまで届いていません。ところが新しい可能性として、トポロジカルカレントという新しい電子流を出そうという流れがこの10年、まあ、去年ノーベル賞がその一番最初の例として出ましたけれども、非常に盛んです。で、これは電子状態の非常に位相幾何学的な性質によって、本質的に散逸を伴わずに室温でも可能なんで、これを用いてディスペーションレスなエレクトロニクス、散逸のないエレクトロニクスができるじゃないかと人々は考えているわけです。で、これを説明する能力は私にはありませんし、おそらく1時間ぐらいあればできるんですけども、どういうことかというと、今まではこういう波があったときにこう波が干渉します。で、これ電子の波だと思っていただくと、で、干渉するとここを見るとなんかある方向になんか粒子が運ばれているように見えます。で、そのように一種のこの電子の位相の干渉効果によって粒子を運ぼうという、そういう試みだと簡単には思っていただいて結構です。で、実際にある物質群、先ほどファン先生の話にも出てきましたが、量子ホール効果っていう、強い磁場をかけるとこの端に、これは量子ホールじゃないですけど、ちょうど物質の端っこエッジに散逸のないカレントを流すことが可能です。で、そういうことをもし無磁場で室温でできれば素晴らしいわけですね。で、例えばそれでもよくわからないっていう人は、例えば今までのエレクトロニクスというのは、電子と電子が散乱されて押し合いへし合いしている状態から、こういうトポロジカルエレクトロニクスというのは限られた領域ではありますけれども、ほとんど散乱のない電子がハイウェイのように走っている状態だと思っていただいてもいいと思います。で、今日はこういう、運動量空間に起因することではなくて、モメンタムスペースに起因することではなくて、こういう実空間に起因するトポロジーの新しい形態を一つ最後トピックスとしてお話したいと思います。で、ここで考えているのは新しいトポロジカル粒子、ジキスキルミオンと言われるものでして、先ほど電子は小さなスピンを持っていると言いました。で、こうスピンが持ってて、これ上を向いてるんですけども、この上を向いてるスピンがぐっとこう横に寝ながら渦を巻いて、ボルテックスですね。で、最後はこう下を向くと。で、こういうスピンの状態があったとしますと、これを全て元に原点に集めると、ちょうどこのハリネズミのような形になります。で、このハリネズミの形っていうのはちょうど球を1回覆ってるわけですから、
何回キューブを追うかという、それが整数ですよね、インテジャーです。整数であるということが大事で、こういう連続変形から整数が出てくると、これが位相幾何学の面白いところなんです。でこれはトポロジカルチャージ、トポロジカル数が1だといって、これは非常に安定な状態を作るというわけです。でもともとこのスキルミオンというのは、これはスキルミオンという粒子なんですけれども、もともと核物理学で提案された露子模型だったんですけれども、実はそこら辺の磁石にですね、非常に普遍的に存在する粒子系だと、ナノ粒子だということが分かってきました。このスキルミオンというのは近くを見るとこうスピンが3つの方向で傾いています。でこの傾いたスピンの上を電子がこう上をホッピングすると、先ほどファンセスの話もありましたが、アラノフボーム効果といって電子の運動に位相を与えるわけです。電子の位相が変わるというのは巨大な磁場が働いているのと同じなんです。だから実際に磁場をかけるんじゃないけども、このスピンが傾いているところで、例えば1平方ナノメートルに1個のこのスキルミオンという玉ころがいたとすると、これはだいたい4000テスラという巨大な磁場をかけます。で普通実験室で出せるのは4テスラとか数テスラですから、実験室系の1000倍もの大きな磁場を実効的にこのスピンの新しいテクスチャーでかけることができるわけです。つまり電子に対する実効磁場なんです。だからこのスキルミオンというのは、これ実際の観測例なんですけれども、数年前に実際にこのトポロジーがあるということを見つけたんですが、このようにスピンがぐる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 巻いていて、この上を電子が走り回っているわけです。で1個のスキルミオンを出す見てくると、ちょうどこれと同じように黒いところは上を向いてて、この真ん中の黒いところは下を向いてるんですけども、スピンがこうぐるぐる回っているというわけです。でこれは最後の図なんですが、実際このようなスキルミオンというのは、もともと先ほど言った螺旋磁性っていうスピンがぐるぐる回っている状態があるんですけども、そこじゃなくて、そういう状態はこういう電子顕微鏡で見ると、特殊な電子顕微鏡で見るとこういう筋状に見えるわけです。大体これが数十ナノの長さなんですが、でそこに磁場をかけます。でそうするとだんだん磁場をかけていきますと、この玉ころにトポロジカル転移を起こします。まだですかね、もうすぐ玉ころが出始めましたね。でこの玉ころがやがて全結晶チューブを覆い始めて、でしかも規則正しく三角形の格子に並ぶということが起こします。でこれグラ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 揺れているの分かるように、非常に動きやすいんですね。で動くんだけども、別にこの玉ころが動くというよりは、本当はこの原子のサイトに載っているスピンがこう組み替えて動いているんで、電光検知場で皆さんが見たときに文字が走っているように見えますけど、あれ文字が走っているわけじゃなくて、ついたり消えたりするところが変わっているだけなんで、それと同じことがこの系で起こっているわけです。でこのように玉ころがあると、一旦できるとこれが非常に安定だということが分かってて、例えばもしこれは実際の真面目なシミュレーションなんですが、スキルミオンというのをあるところで特異パルスを与えて作ってやると、それで電流を流すと、こういうレーストラックの中をぐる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 回して情報のキャリアにはなるんじゃないかと、だいぶ先の話だと思いますが、そういう研究が今世界中で進行中だと思います。で大体時間が過ぎましたので、最初に提起した私のささやかな夢、フィジックス・オブ・ディ・インポッシブルっていうのは、この競争間量子と量子トポロジーというので大体解決できそうかなと、まあ、原理的にはできそうだと。室温で一切のロスなく電流を運ぶか、あるいは電子に乗せた情報を運べるかって、室温超伝導はまだまだ我々の努力が必要ですけども、例えば先ほど言った量子ホール効果っていうのは、超伝導を使わなくても無散逸の電流を運べるんですけど、グラフェンという物質が発見されて、室温で量子ホール効果が出ました。ただしまた磁場が必要です。でごく最近ですけども、磁場なしで、低温だけども磁場なしで量子ホール効果ができると、そういうのも出てきました。でそれは次には室温で無磁場で量子ホール効果ができれば、こういうことが実現できるかもしれません。それから電波と光で一瞬に変えるというのは、先ほど言ったブロッホ状態からモット状態、あるいはモット状態からもう一回ブロッホ状態へ変えるような、光で相転移を起こしたり、電解でモット転移を起こすということで一部実現できるかもしれない。それから電波とか光で磁石を作れるか、これはもうスピンエレクトロニクスの非常に重要な要請もありまして、猛烈な勢いで研究が進んでおります。私はマルチフェロ X という純粋な電波で物質の状態を転換するという話をしましたけど、実はスピンオービトロニクスといって、磁化を電気の力でうまく反転するという話、これはその後、この後大野先生が大変素晴らしい話をされると思いますけれども、そういうことであります。で最後ちょっと駆け足になりました。
多分ほとんどフォローできてなかったかもしれませんが、あの最後までフォローできた学生さんはまだあの願書もありありますので、ぜひあの私の研究室に応募してください。あと10年ぐらい東大におりますので、あの最後あのぜひ応募してください。ではどうもご清聴ありがとうございました。